瀬戸康史の動画。はい、どうもこんにちは、瀬戸康史でございます。ですね、今日はですね、EOS C100 Mark II にこの間紹介した 18mm135mm の STM レンズをつけたものがこっち、そして、ルミックスの GH4 がこっち、これは 12mm35mm のパナソニックの、F2.8 の透視のレンズで、マイクはこっちがゼンハイザーの、ゼンハイザーの MKH416 というガンマイク、そしてこっちが、パナソニック純正のガンマイクのなんちゃらなんちゃらっていう名前のやつで2つ同時に撮ってます。で、明るさの値、もですね FF8、60分の1、ISO 800で、固定してます、2つとも。で、ホワイトバランスが両方とも太陽光、もうこれセッティングするだけで、本当にめんどくさいんだけど、で、ほぼ同じ価格で、厳密には整えてないんですけど、まあなんとなく一緒でしょっていう感じでやってます。で、今日何したいかというと、まあこの 18mm135mm のレンズがどんなものかっていう写りね、もう写ってますけど、どうですかっていうのを見たいっていうのが一個と、あとはまあ C100 と GH4 を撮った時どっちがいいのかっていうの、まあ映像とか、あと音ね、ゼンハイザーとパナソニック純正をね、比較してどうなのかとか、あとは、まあ、最大のポイントなんですが、この、18mm135mm の C100 の方、こっちね。こっちは、もともとは真ん中しかピント合わないんだけど、このレンズだと、顔の端っこの、画面が端っこの方に来ても僕の顔を追っかけてくれるっていう。ね。で、GH4 も追っかけてくれるんですよ、僕の顔ね。僕の顔。で、この顔追っかけの、オートフォーカスの速度。こういうものも、比較でしてできたらいいなと思ってます。で、僕これまだ撮れたデータ見てないんですけど、それ見てこの GH4 がいいのか C100 がいいのか判断してみたいなと思いますね。もう始まってますよ、もうテスト始まってますよ。はい。で、まあとりあえずどうしようかな、画角のチェックからいきましょうか。まずね、 GH4 から今これ一番広角の 12mm にしてます。で、一番最高の 35mm まで行くと、はい、ドン。ね。こんな感じね。こっから、はい、こう、ドン。ね。で、じゃあ、C100 行きましょう。C100、今これ 18mm になってます。こっから、135mm まで行くと、ドン。ね。ちょっとですけど、こうかな?これで映るかな?行きますよ。じゃあ、二つ同時に行きますよ。回し方が逆なのよ、レンズ。はい。こっから、せーの、ウィーン、ドンと。こんだけ違いますね。これ135mm と 35mm。35mm 換算にすると、70mm と、これなんだ、70mm と、ミリぐらいです。こうね、いろいろ違うんだよね。うん。はい。こんぐらいの違いが、まあ、あるよ、ということでございます。音のテスト行きましょうか。音。はい、どうもこんにちは、瀬戸康史でございます。ガンマイクの企画でございます。こちら C100 はですね、ゼンハイザーのマイクをつけております。音量は私の方で調整している感じですが、この両方ともガンマイクですからね、この部屋の反響の感じとか入ってると思うんですが、音質とかいかがでしょうか。この GH4 の音ね、こちら純正のやつで、ちょっとね、オートフォーカスのカタカタ音がね入っちゃうっていう弱点はあるんですけれども、どうでしょうか。で、こっちね、こっちの C100 Mark II も、このオートフォーカスね、僕の顔追っかけてくれてますけど、カタカタ音とかどうですか?入ってるんですか?うん。うん。はい。では最後、僕の顔、オートフォーカスのおかげです。画面の端っこに僕の顔がある時のオートフォーカスの食いつきですね。見てみましょう。いきます。へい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 。はい。どこまで入ってるかわかんないんだけど。はい。はい。
いなくなって生きないで、いなくなって生きないで、生きないで、生きないで、食いつきね、背景にピントがいった後の食いつき、どうすかね。はい、 C100 はね、なんか僕の見る限り、あの顔認識はこのモニター上でできてるんですけど、あの認識はできてるんだけど、その後のオートフォーカスがスパって来ない感じがするんですよ。認識はしてるんだけど、こうすーなんかゆっくり来る感じがしないでもないんだけど、 G1 は早いって感じがするんですけど、いかがでしょうか。はい、ということで、まあテストこの辺にしておきたいと思います。瀬戸康史の動画、はい、ということでいかがでしたでしょうか。今ですね、撮ってるのは EOS C100 Mark II で撮ってます。18-135をつけてます。で、僕の顔はこの中心からずれてます。で、顔に今、顔検出オートフォーカスっていうのをやって、本当はね、普通の L レンズとかだったらこう真ん中抜けちゃうから、これ今これ端っこに来てるんですけれども、ちょっと僕の今のテスト、この顔検出オートフォーカス C100 Mark II の方はほとんどピントが合ってないように見えたと思います。で、僕もこれ今編集しながら、あれこれピント合ってんの、これ動いてねえんじゃないの、オートフォーカスと思って、もう一回確認したんですけど、動いてます、ちゃんと動いてます。一回ちょっとここで試してみましょう。僕抜けます。ふっ、はい、ピントが背景に合いました。で、僕の顔が入ります。まだ合ってない、合ってない、合ってない。はい、来た。はい、抜けた。で、来た。はい、やっと来た。で、遅いんですよ、ちょっとね。ちょっと遅いの。GH4 の場合は顔が来るとスパって来るんだけど、ちょっとね、この C100 の顔検出 AF になると急に多分遅くなるんだと思う。こうでしょ？はい、後ろにあった。でね、この画面の周囲がずれるのをちょっとね、見てみてください。この、ここね、ここの画面の端っこ、このちょこっと出てるとこなんか見てみると分かりやすいんですけど、いきますよ。僕の顔が出てきた。はい、ピント合った、ね、僕の顔にピントやっときましたね。で、抜けた。画面の端っこがギューって動くの分かりますよ、これ。これ多分画角みたいなのがちょっと変わるんでしょうね、きっと。この絞りっていうか、ピントをね、ずらすとちょっとこう画角が変わっちゃうみたいな、そんなのがあるんでしょう。 GH4 ではなかなか見られない現象なんですけど、キヤノンだとね、これだと起こるんです。レンズによっても違うのかな。で、俺の顔になかなか来ない、なかなか来ない、なかなか来ない。顔認識ちゃんとここに四角は出てるんだけど、これね、来てないよね、まだ来てないな、これね、近すぎる。はい、この辺でやっと来た、来たかな、来た思うんですけど、遅い、遅いんですよ。それがちょっとね、今回試してみて分かったこと、GH4 の顔認識のオートフォーカスと、この C100 比べるとね、すごくこっちが遅いです。遅い。うん、で、今回の実験の結果、まとめました。こんな感じ。ざっと読み上げるとですね、C100 と GH4 で、音質は、まずこちら、今撮ってる、今聞いていただいてる音、これガンマイク、ゼンハイザーのガンマイクですよ。非常にいいです。で、GH4 の場合は、どうしてもこのノイズがね、なんか乗っちゃったりとか、あとその録音の仕方が、僕の場合 GH4、オートでやってるので、オートで撮っちゃってるんで、まあ、撮り方が悪いっていうのもあるんですけど、マニュアルで撮るようにすれば、もうちょっと音は綺麗に撮れると思うんですが、もうここが違うから。これステレオミニになってますけれども、このゼンハイザーのやつはこれ XLR 端子っていうの。これマイクの有無っていうより、マイクの良し悪しっていうよりは、XLR 端子があるかないかっていう違いが大きいと思います。まあ、音質はこっちの方がいいと思います。で、顔検出オートフォーカスは、先ほど言った通り、この C100 マークス遅い。GH4 の方がグー。で、オートフォーカス駆動音。こいつはもうね、普段からもうね、僕の普段の動画でもすごい指摘されてるんですが、こいつコリコリ言うの。で、これね、純正のガンマイク、僕そのまま載せてません。これまあ紹介しようと思ってたんだけど、ライコートっていうところのサスペンションマウントっていうのを僕実はショックマウントで使ってます。
これなかなかレア、なかなかレアなやつなんだけど、これ使ってても入りますからね。うん、多分こっから伝わってくるのかね、なんかわかんないけど、なんとかこれショックを軽減したいんだけどね。これもまんま乗せるともっとなるから。音純正のパナソニックをこれ作った人何を考えてるのか。動画作るため、動画撮るためのマシンとして出たカメラにつける純正のマイクが、なんでこれ直付けなの。これ直付けなの。これカリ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 入るじゃん。これだけ噛ませてもカリカリになるんだから、もうちょっとそこ文句を言いたい。何なのこのマイクは。もう全然ダメです。はい、何の話だっけ。 AF クドーンですよ。でこの C100M2 に関しては僕さっき確認したんですけれども、今もそうなんですけど、こう、まあ、カリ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 言ってると思うんですが、まあ、全く聞こえません。僕の耳には聞こえませんでした。音量ガーッて上げても聞こえなかったのでほぼなしと。まあ今ガンマイクつけてますからね、ガンマイクつけつつやってるから聞こえないっていうのもあるんでしょうけど、まあグーということです。そして、画質はまあ両方ともいい感じなんじゃないですか、うん、その辺は僕はあんまり考えてません。そして、最後、まあ、付け足したんですけど、カメラボディ、こっちはすごく巨大ね。でこいつはまあこれがあるからこれもコンパクトにしてないんだけれども、これも撮っちゃえばすごくコンパクト。はい、ということで私のまとめとしてはですね、 C100M2VSGH4 どっちが勝ったかというとGH4 なんですよね、私の中では。だってね、オートフォーカスの遅さっていうのはもうちょっとどうしようもないんですよ。このカメラの仕様だから、もうこれ以上速くなってくれって言っても速くなってくんないから、ちょっと C100 のこのオートフォーカスの遅さはな。これほらまだ来てない、来てない。こっちかい、あのオートフォーカスの、あ、じゃあのピントの距離があれなのか、もっと近づいてもだって来るときは来るし、ほらこれピントほぼ合ってますよね。こんだけ近くでも来るんだからもう来てもいいはずなんだけど、遅いんですよ。でもこいつはスパッと来るからいい。でね、あのボディコンパクトだから、その外にも持ち歩けるし、家の中でも気軽に撮れるんだよね。だからそういう意味でもすごくいい。ただこいつの弱点、音なんですよ。音だけなんですよ。だからこの音が解決できれば、もうこいつはもう完璧なカメラになれるんですよ。だから下にこうつけるやつとかすっごい高いやつとかあるけど、なんかね、僕としては、C100M2 のこれでオートフォーカス遅いなとかって言いながら、まあ音はいいけれどもね、使うよりはやっぱこのコンパクトなマシーンで音の問題を解決するっていう方向で考えたい。音さえ解決すればもう完璧ですから、これね。もう一台欲しいぐらいだよ。もう一台欲しいってずっと言ってんのよ。GH4 の勝ちなんだけどね。でも音が満足いってないから、この音だけ問題。これなんかいい方法を教えてください。これかましてんのに入るんだよ、カタカタが。だ多分ね、振動なんだよね。だこいつがカタカタ鳴ってるってことじゃないと思うんだよね。あのコリコリ音は絶対ここから登ってきてんのよ、この振動がね。ここについてんの、これグラングランがついてんのによ。もうちょっともう喋り始めるのキリがないから、もうこの辺でやめときますが、まあ今回の勝負 C100M2 と GH4、 私の中では GH4 が勝利ということで結論付けたいと思います。まあ異論はあるかと思いますが、私の中で GH4 ということでございます。ということで以上、今後私は GH4 の音問題をまた解決するために頑張っていこうと思います。それでは以上、それでご視聴ありがとうございました。じゃあと一個言うの忘れた。あのね、これ言ってくの忘れた。私のこの動画にもね、このサムネイルっていうのがあると思いますけれども、動画を撮った後にサムネイルの写真とかをね、作らなきゃいけないわけですよ。で、その点においてこの GH4 っていうのは非常に優れていて、何がいいかというと、写真も撮れるっていうことなんですよ。C100M2 は写真撮れないんですよ。だから今ね、高解像度の写真をこうやってこう撮ろうとしても、これもフル HD ぐらいまでしか撮れないでしょ、これ。これなんかものすごいでかい解像度の、これ 4K とかも撮れますから、4K サイズのボンってでっかい画像ね、写真をカシャって撮れるわけですよ。その意味でも非常に良いと思います。ということで、GH4 最強説を唱える瀬戸康史でございました。じゃあ